どうも皆さんこんにちは、着松です。本日はですね、マリオットボンボイホテルの新しいキャンペーンですね、開始しました。ウィークオブワンダーズエクスクルーシブオファーキャンペーンということで、1週間限定なんですけども、最大ね 33% オフでポイント宿泊がねできるっていったキャンペーンという風になっておりますんで、こちらね解説やっていきたいという風に思います。このね 33% オフで宿泊できるねキャンペーンなんですけども、このキャンペーンはですね2020年6月にもですねあったキャンペーンなんですけども、また到来ということで、こちらのですね SPG アメックスありますよね、こちらのポイントであるマリオットボンボイポイントでお得にね宿泊できるキャンペーンという風になっているわけなんですよね。まずキャンペーンの概要なんですけども、今回のキャンペーンはですね 33% オフで、まあ、宿泊がねできるっていったキャンペーンになっているわけなんですけども、マリオットボンボイホテルはポイント宿泊の場合、オフピークとスタンダードとピークっていう風な感じで、シティオポイントがね分かれてるっていった感じになっておりまして、まあ、シーズン制っていうのはね導入されているわけなんですけども、今回のキャンペーンではこの 33% オフが意味するものっていうのは、このシーズン制の3つあるねシーズン制のオフピークでですね宿泊できるっていったキャンペーンになっているわけなんですよね。でですね、無料宿泊する際のポイント一覧っていうのがねこんな感じになっておりまして、カテゴリー別でですねポイントがオフピーク、スタンダード、ピークっていった感じで分かれているわけなんですけども、今回ですねこのオフピークのポイントで宿泊がねできるっていったキャンペーンになっているんですよね。でですね、期間については2020年の10月の8日からですね2020年の10月15日という風になっておりますんで、かなり短いですよね。本当に1週間っていう感じになりますんで、もしね利用される際は早めにね予約するようにしてください。で、対象の宿泊はですねマリオットボンボイポイント宿泊っていう風になっておりますんで、こちらね現金決済ではないっていった感じになりますんで、こちらね注意してください。宿泊期間については10月のね末までの期間っていう風になっております。でですね、今回のキャンペーンについては一応ね全ホテルっていうね話では聞いていたんですけども、こちらねデスクの方にね確認させていただいたところ、こちらね一部ね対象がホテルがねあるという風になりますんで、ほとんどのホテルがですね対象っていう風にはなっているんですけども、一部ね対象外のホテルもねあるっていった感じになっております。で、こちらね対象外のホテルはですねちょっとね私がこちら個人的に調べたものであって、今後ね変更される可能性は十分ありえるんですけども、今現在では軽井沢マリオットホテル、ザ・プリンス桜タワーオートグラフコレクションホテル、コードヤードバイマリオット東京ステーションホテル、東京マリオットホテルということで、こちらのホテルに関してはですね2020年のこちらは10月のね8日にこの動画ね撮影させていただいてるわけなんですけども、私が調べた結果ではこちらね対象外っていう風になっておりまして、本来ねオフピークでね予約できるわけなんですけども、こちらはですね普通のスタンダードのねポイントが表示されているっていう風になりますんで、こちらね覚えておくようにしてください。またですね、私がね調べた結果であって、今後ね変更になるっていう話をねさせていただきましたけども、もしねこちらのホテルを利用されたいっていう方はですね、確実にね確認してからっていった形にねしていただければなというふうに思います。ではですね、今回のキャンペーンがねまあどのぐらいお得なのかっていう話なんですけども、2020年10月現在はですねマリオットボンボイホテル自体がですね GoTo トラベルキャンペーンもねやっているということで、宿泊代金に対してね 35% ね割引が受けれたりとかですね、またね地域クーポンももらえるということで、また10月の18日まではですね1滞在につきですね2500マリオットボンボイポイントがもらえるキャンペーンっていうのもやっているっていった形になりますんで、基本的には GoTo トラベルキャンペーンで通常滞在した方がねお得にねなるケースの方が多いというふうに思っております。というのも2020年10月現在ですねマリオットボンボイホテルの価格自体がですね、まあ、かなりね低いっていった形になっておりますんで、ほとんどのホテルではですねこのポイント宿泊を利用するとですね正直ねもったいないかなっていうのが個人的意見かなっていった形になるんですよね。ということですんで、今回のこのキャンペーンでおすすめしたいホテルはどこかっていった話になるんですけども、マリオットボンボイホテルのですねラグジュアリーブランドのホテルですね、こちらはリッツカールトンであったりエディションホテル、ラグジュアリーコレクションホ
テルセントレディス JW マリオットっていう感じになっているわけなんですけども、こちらのですねマリオットボンボイホテルの中でも一番ね最上級のラグジュアリーブランドのねホテルであれば、基本的にですねマリオットボンボイホテルのポイント1ポイントね1円以上でね利用することができますんで、今回のキャンペーンではこちらのホテルもですねオフピークで利用できるっていった形になりますんで、かなりねおすすめっていった形になっております。ではですねこの中でもおすすめホテルですね、実際のホテル価格と比較してねちょっとね見ていきたいなというふうに思うんですけども、ちょっとね一覧でねこちら出しておきますね。こちらは10月から11月のね土日で検索させていただいてるんですけども、まずですねスイランラグジュアリーコレクションホテル京都、こちらですねオフピークで7万ポイントで宿泊できるわけなんですけども、宿泊代金がね8万4000円というふうになっておりまして、リッツカールトン京都ですね、こちらは7万ポイントで宿泊できるんですけども、価格が11万7千円からということで、こちらねかなりねいいのではないのかなというふうに思います。次にイラフスイラグジュアリーコレクション沖縄宮古ですね、こちら7万ポイントで、現金価格で8万3200円ですね。次にリッツカールトン沖縄ですね、こちらは7万ポイントで、現金価格で12万1500円ということで、こちらもねかなりねすごいですね。次にセントレディス大阪ですね、5万ポイントで、現金価格が5万400円、まあこちらねギリギリかなっていった形なんですけども、こちらもね1ポイント1円以上でね利用することができます。またですねザ・リッツカールトン大阪であったり、ザ・リッツカールトン東京、またね京都に新しくねできるホテルなんですけども、ホテルザ三井京都ラグジュアリーコレクションホテル&スパということで、こちらのホテルもですね現金価格9万円のところがですね5万ポイントね宿泊できるっていった形になりますんで、ほとんどのホテルが1ポイント1円以上でね利用することができますんで、今回のキャンペーンではですねこちらのねホテルが特にねおすすめっていった形になっております。まあ逆に言うとですね、こちら以外のねホテルで利用してしまうと、まあ、今回のキャンペーンではですねちょっともったいないかなっていうふうに個人的には思います。ですのでぜひね SPG アメックスね持ってる方でマリオットボンボイポイントね貯められてる方多いと思いますんで、この機会にですね高級ホテルのラグジュアリーブランドのねホテル宿泊してみていただけたらなというふうに思います。今回の動画はねちょっとね短くなってしまったんですけども、1週間しかねないキャンペーンっていう風になりますんで、もしね利用されたいっていう方はできるだけ早くね予約するようにしてください。私がね検索した感じからするとまだね土日でもこのラグジュアリーブランドのねホテルの予約っていうのはポイント宿泊でもできるようになっておりますけども、こちらもですねどんどん埋まっていくっていう風に思いますんで、利用されたい方はですねできるだけ早くね予約ね入れていただけたらなというふうに思います。今回の動画はねこんな感じで終わりたいというふうに思います。この動画が役に立った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやっておりますんでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルはですねこういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マリオットボンボイホテル、ヒルトンホテルのことについてね発信させていただいておりますんで、チャンネル登録してない方はですねぜひチャンネル登録していただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。